てる。おっしゃー、一発。おい、でっかいこれ。でかいよ。はい、おはようございます。山に入って2日目の朝ですね。なんか朝起きたらさとしさんがそんなところで寝てますけどいや、今日も寒いですね、朝は。さて、じゃあ今日はこれからまた朝ごはんを食べて、で昨日降りてきたこの川をね、今日は釣り登りながら、初日泊まった、天場に向かいます。今日もまたね、でかいイワナが出てくれるのかどうか期待です。今日の朝ごはんは、アルファ米のスープチャーハンです。初めて食べたんですけど、かなりいけますねこれ。結構いいね。400円。昨日食べたそうめんよりも随分高い。色々も高いですよね。はい、じゃあ天場を撤収して今日の釣り開始です。少し上の方まで歩いていってね、いい場所から竿を出していこうかなと思います。これはでかいね。おっしゃ、これはイワナだ。おー、引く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 。よいしょー。おー、ナイスー。言い方のイワナちゃんですね。あー、そこに一匹でかいのいるね。あーでかいでかい。いいサイズいるね。あー、下に行った。尺だ、尺尺。あー、流れてっちゃった。尺あったよ今の。あー、流れてっちゃったね、下に。うわー、気づかれたね。あーさて、サトシさんがアマゴ1匹、俺がイワナ1匹で、さっきからね、もう尺超えのイワナっぽいのがねついてきてるんだけど、そいつがまだかかってないんだよね。
あーどうだ。あー来てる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 。でかい。こいつじゃない？おーでっかい。引きすごい。それだね。やばいやばいやばい。あ、これは尺あるな。俺が釣ったアマゴを追いかけてきたんだよ。あ、やばい、引きがすごい。食えないだろう。あ惜しい。ー浅い方に誘導して。あ引っかかっちゃう。あ、でっかいねこいつね。いいサイズ。おお、こいつ32差あるよ。ナイスファイト。めちゃくちゃやる気あるイワナだよだな。いやーナイス。でもなっちゃったな。いや柵はある。はい、かなりやる気のあるイワナ 31.5 センチですね。素晴らしいヤマトイワナのシャークが釣れました。おし、気は重いけどどうだ。お走る走る走る。お、アマゴだ。いいサイズのアマゴだ。よいしょ。お、ナイスサイズのアマゴですね。今ね、サトシさんと2人で釣り上がってきたんですけど、木こりさんどこ行ったかっていうと、ずーっと後ろの方からフライでゆっくり釣り上がってます。自分らはね、早足でいいポイントだけやってる感じですね。おーナイス。発生がちょっと高くなってきたのかな。オートリリースまだ出そうですね。おお、いきなりバレてない。お、さっきよりいいサイズ。フライもこの時間からですかね。5キロぐらいじゃん。お、来てる。おっしゃー、一発。おい、でっかいこれ。でかいよ。うわ、引きすごい。やばい、すごいでかいなこれ。ああ、やべえ。うわあ、やばい、流れに乗れる。よっしゃ。あ、でもすごい引きだった割に
あ、筆がかりかこれ。えらぶたにかかってんだ。でも尺30ぐらいはありそうだね。ああ、30ちょいだね。30.5か31ぐらい。いやー、出たね、尺。30.5センチかな。おー、ヒット。おー、これもいいサイズだね。あ、でかっ。100あるね、これ。お、でかいでかい。おー、こいつは100あるぞ。あ、いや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 、よいしょ。おー、でかっ。やったね。あんまり上見てないね。お、来た来た、おっしゃー。あーマジかー。まだいるまだいる。もうダメ。お、来た、おっしゃー、ナイス。お、来た、おっしゃー、ナイス。ナイスー。これは尺あるよ。でかい。これはちょっとネットを出した方がいい感じ。これランディング大丈夫？ナイス。かっこいいのが釣れた。なんか活性ちょっと高いっすね。良くなってきたね。イエーイ。まあ尺はあるでしょう。尺はあるね。
今木こりさんが釣って、リリースした尺イワナが泳いでるのが丸見えですね。上から魚が他にもね何匹もいて最高の、状況です。おお、いいサイズ。いいサイズだった。あー、危ないね。糸が巻かれちゃったよー。はい、そうやった。尺だこれ。はい、今午前の釣りが終了してお昼ご飯、今日のお昼はラーメンですね。今日午前中は、尺イワナが5匹と木こりさんが、1匹、サトシさん1匹で7匹ぐらいですかね、釣れたの。いやー、めちゃくちゃ釣れてますね。午後はこれからまた天場まで釣り上がっていって、尺イワナがあと何匹追加されるのかというところです。出ないかもしれないですけどね。あ、いるいるいる。口尻にでかいのがいる。あ、でもミミズ反応しねえ、あいつ。あ、ちょっと追ってきてるね。あ、食わねえなあいつ。あ、食った。おっしゃー。これは尺あるんじゃないかな。あるね。おっしゃー。おお、すげえ引き。太い。あ、でっかいね。おお。わあ、やべ、流れに乗られた。よいしょー。おお、これまた状態のでっかいイワナ。でっか。お、今度はどうだい。あー、結構引くなこいつ。うわあ、思ったより引くな。
よいしょ100ぴったりぐらいか。お、これはでかいぞ。あ、これは尺ある。でかいでかい。おっしゃー、2年前の雪辱を晴らす。走るね。あうわー、走る。なかなか観念しないですね。ああ、でっけ。おお、でっかい。やっぱ今日一でかいっすねこいつ。35ぐらいあるかな。やったー。はい、釣れました。めちゃくちゃ太いんで35センチぐらいあるかなと思ったけど32センチでしたね。32センチでこの魚体、ものすごい引き、素晴らしい。いや、2年前ここで尺イワナ釣った後にね、サイズ測る前に逃げられたんですけど、まあ、同じやつだったらもうちょっとでかくなってると思うんで違うやつかな。とにかく本当に大イワナって感じですね。最高。おっしゃ、ヒット。引き強っ。おいおい、両肩だね。うわ、よいしょー。20、まあ、4、5ぐらいか。ナイスサイズ。いやー、綺麗なイワナっすね。うわ、滑るー。柵の影だったね、なんか今の。ああ、やってもうた。
結構でか重いよ。あ、100あるかな。うわー、走る。うわー、走るねこいつ。いや、パワーあるわ。うわー、上がってこない。あー、こっち来ないでこいつ。よし、重い。31、2ぐらいかな。よいしょ。うわー、出てきた。あー、でかいね。でかい。いやー、重っ。おお、いいサイズ。32、3ぐらいかな。ちょっと測れねえよここ。よし。おー、ナイス。100ぐらいあるんじゃね。100あるんじゃない。あ、でかいでかい。100あるよこれ。でかいぞ。よし。おお、走る。よいしょー、取れた。ふう、30センチか31ぐらいかな。いいのが出ましたね。はい、じゃあ今日一日の釣りが終わって、初日の夜転泊した場所に戻ってきました。今日ここでもう一泊して明日の朝一で下山になります。いや、一日釣りまくりましたね。結局合計で尺イワナ13本ぐらい出た。出たね。釣れたね。いや、お腹も減りましたし、頑張って明日帰りたいと思います。最終日はカレーよ。カレー、ご飯、そしてコムタンスープ。これ何ですか。思い出したね。濃いコムタンスープがうまっ。コムタンスープなんか2パックぐらい入れたよね。これ、この中にご飯入れてくるとうまいんだよね。コムタンスープでいろんな調理できます。お腹減った。じゃあいただきます。いただきます。
おはようございます。4日目下山日ですね。木こりさんは起きてるけど、さとしさんはまだ寝てます。今日これから朝ラーメン作って、それ食べて帰ります。はい、2日間の釣りを終えて、3泊4日最後の下山工程です。まあ下山って言ってもね、今横流れてるこの沢を山の上まで登りきって、それから下山になるので、まあめちゃくちゃ先は長いですね。まあでも今回ね、目標としていた尺アマゴと、あと40センチオーバーのヤマトイワナ、まあ自分が釣ったわけじゃないんですけど、サトシさんがね釣り上げてくれたんで、まあその目標は達成できたかなと思います。で、昨日の釣りではね、3人とも全員尺をね釣りまくってまあ合計で16、7本ぐらい尺イワナが出たんですけども、まあとにかく素晴らしい渓流でした。いや本当に楽しかったんですけども、これから下山して、下界の生活に戻りたいと思います。それでは今回もご視聴くださった皆様ありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。沢音も遠くなり、俺たちの旅はここからだ。いやー、それにしても焚き火臭。サトシさんのズボンがすごい焚き火臭。人が本人感じないけどな。